あれが伝説の日。ついてこれるかしら。かの者に力を。ジェシカ様だけでなく、カルザス騎兵隊のまた強くなったぞ。かの者に力を。
風のごとき軽さを。謙遜は怠らん。かの者を守りたまえ。面白かった。敵を一掃したな。これで邪魔をされずにこれで帝国の大陸統一。よくやったぞ、エルヴィン。いよいよ、俺たち。ああ、これ。そうだね。これで胸を張っ。思えば。よし。帝都へ戻るぞ。一軍の将として、情けない姿は見せられんからな。